神戸市東灘区阪神扇木駅の近くで1歳未満のワンちゃんのしつけ方教室をしています藤本です。今日はね、そんな子犬ちゃんを、こうね、迎えるじゃないですか。こう迎えた時に一体何から始めたらいいのか、ね、迎えた時から始めるしつけ、ね、僕からこれは絶対した方がいいですよってしつけを3つ今回持ってきましたので、もうね、いろんなしつけがね、あると思うんですけども、まずここから始めましょうねっていうことで、お話しさせていただこうと思います。なのでね、まあ、この猫犬ちゃんをすぐ迎えました。さあ、これからどうしようかなと思っている方はぜひ最後の宿題の方までチェックしてみてください。では本題に入る前にお知らせです。この YouTube の他にブログ、あと Instagram しています。ブログは僕の思いを発信しています。 Instagram に関してはおこいこっていう僕のお店の様子をアップしています。下の概要欄からね、すぐチェックできますので、よかったらチェックしてみてください。はい、じゃあね、こういうのを迎えました。じゃあね、何から始めたらいいんですかってことなんですけれども、これベスト3何かというと、トイレ、甘がみ、吠えですね。この3つを、まずしつけの方やっていきましょうっていうことです。だから、まあ、極端な話を言うと、お手とかはね、なんかお座りとかも後でも全然いいってことなんです。ただこの3つのものに関しては、もう早急にやっておかないと後でおかしいことになってきます。はい、なぜかというと、まずトイレですよね。まずトイレ、なんでトイレから、教えなきゃいけないんですかってことなんですけども、回数の多い時期に、やっぱりね、続けておきたいです。はい、っていうのはやっぱりね、ご褒美を使って、ね、トイレした時にご褒美をあげたりとかってね、あると思います。またそれね、トイレの動画でも出しておりますので、よかったら、ね、見てほしいんですけども、まあね、そういった形でご褒美を出していくと。で、それがね、1日通してですよ。仮に、まあ、10回チャンスあるのか、それとも10回するからっていうことね、のか、3回のチャンスがあるのかでいうと、どちらが成功率上がる、どちらがよく覚えるかっていうところなんですよね。人間でもそうですね。10回練習してできるのか、3回して練習できるのかっていうと、やっぱりまあ10回やった方が、練習した方がね、それはもちろん上手くなるよっていう話とすると一緒で、トイレの回数が多い時期だからこそ、それをね、逆手にとって、まずトイレっていうのを教えてあげたい。で、それがね、トイレはね、なかなかこっち促せないんでね、トイレ10回しなさいよって言っても3回しか出ませんとか出ませんからね。なので、その多い時期っていうのをやっぱり逆手にとってし続けていくっていうのが大事です。はい、で次がね、こう甘がみなんですけども、なんでかって、これもね、子犬のうちからもう迎えたらすぐね、始めましょうねっていうのは、なぜかというと、今教えないとね、もう本当にもう大きくなるとね、もう笑えないんですよ。もうほんまにね、もうこれはもう頑張りましょう。はい、もうね、なんかもう本気でね、噛むようになってからではもうね、手がつけれないんで、もう触れないんですよ、人がね、座ってからではやっぱかわいそうなんでね。なので、まあ、子犬のうちに正しくね、甘がみをしつけていくっていうのはめちゃくちゃ大事なことかなと僕は考えてます。はい、で最後のね、3つ目が吠えの方なんですけれども、これはなぜかというと、子犬ちゃんのうちがね、早い段階でやってあげましょうねっていうのは、もうね、すごいスピードで悪化するからです。もう早いですよ、吠えはね。もうね、これ吠えで悩んでる人で、そんなことないですけどっていう方は、まあ一定数いるとは思うんですけども、ね、それ気づいてなかっただけなんですよ。必ずちっちゃい吠えがあったんですよね。まあ、それをやっぱりね、甘く見てると、大きくなってからもうワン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 言って、もう大変とかなってくるんです、ね。もう最悪な、ね、パターンは、もうお家に住めないとかね。もうよっぽど度胸が座っとったらね、何も言われても気にしないでくださいかもしれないんですけど、まあやっぱ気にしますよね、普通の人は、ね。だからやっぱりね、いい精神状態でお家は住めないですので、やっぱりまあ早いうちから対応しておくっていうのがめちゃくちゃ大事です。めちゃくちゃ大事です。はい、なのでね、まあそういった形でね、この、まあ、3つ挙げさせていただきましたね。トイレだったりだとか、甘がみとか、吠え、この3つっていうのは、まず子犬を迎えたらしつけを始めていくベスト3ということで、僕はお勧めさせていただいておりますので、ぜひやってみてください。じゃあね、これこれベスト3を今からじゃあしつけていくぞということで、大切なポイントっていうのがあるので、それをね、ちょっと宿題でお話しさせていただこうと思います。
では今日の宿題はこれです。はい、じゃあ今回ね、3つのね、しつけということでベスト3をお話しさせていただきました。じゃあね、このね、大事なポイントを始める前にさあこれ意識しておきましょうねっていうのは、長期的に見てあげるっていうのがすごく大事です。長期的って何ですか、長期的何ですかね、っていうのはこれね、どう言ったらいいかな、他の人のことも考えられる飼い主さん、それは優しい飼い主さんだと僕は思ってます。そういった優しい飼い主さんになってあげてくださいっていうことなんですね。要は、まあ、自分一人で生きてるわけじゃないんですよ。で、さっきの声で言ったら周りの人が、うるさいなと嫌じゃないですか。ね。だから周りの人のことを考えたりだとか、甘噛みもそうです。ね。よしよしよしされた時にガブって噛んだりとかね。何この犬みたいな。ね、そんな風になったら嫌じゃないですか。ね。だからこそやっぱりね、周りの人のことも考えてあげると、だから自分だけがね、まあ、吠えを我慢したらいいか、噛まれるのを我慢したらいいかとかじゃないんですよ。それは必ず周りの人に影響を与えます。必ずです。噛まれて嬉しい人いません。吠えられていいよいいよっていう人いませんから、いません。それは優しさで言ってるだけで、相手のその相手の優しさに甘えちゃダメなんです。きちんとしつけてあげたら、そのあたりは必ず良くなるところなんです。やらないからうまくいかないだけだって、やれば必ずできるんです。だからそこをきちんと努力してあげる。それは自分が負を抱えるのをね、まあ自分が我慢したらいいかじゃなくて、周りの人に対しても優しくなれるようにやってあげてほしいなと僕は思いますので、ぜひ頑張ってやってみてください。まあこんな感じでね、今回は、まあトイレじゃないわ、子犬を迎えたらまず始めるしつけっていう形でお話しさせていただきましたので、ぜひね、頑張ってやっていきましょう。っていうわけでね、こんな感じでね、しつけ教室でもね、僕はね、こういった話をしております。そのしつけ方教室の前にね、入学説明会っていうのをやってます。こちらね、下の概要欄からリンク貼っておりますので、一緒にはしつけ悩む方、しつけどうやったらいいのかなって悩む方は、ぜひ最後までね、最後はリンクの方をね、チェックしてみてください。っていうわけでまた次回お会いしましょう。さよなら。